世の中のこと。小川未明。大層外科的手術を恐ろしがっている若い婦人がありました。もし、少しぐらいの痛さを我慢をして、手術を受けるなら、十分健康を取り返すことができるのを、どうしてもその婦人は、手術を受けることを欲しなかったのです。気候の変わり目になると、夫人は、青い顔色をしていました。あなたほどの若さで、そんな青い顔色をなさっていてはいけません。早く手術を受けになって、さっぱり病気を治しておしまいなさいまし、と、知っている人は、言いました。なんとおっしゃっても、私は、手術を受けるのが恐ろしいのでございます、と、夫人は、光るメスを、ハサミを考えると、身震いをしました。奥さん、ティーティー町に有名な先生があります。この方の手術なら、全く安心して受けられます。決して二度とやり直しをするようなことはありませんから、ぜひここへ行ってみておもらいになったらいかがですか、と、心から、夫人のことを思って、言ってくれたのでした。さすがに、気の弱い夫人であったが、いくらか心が動き始めました。ティーティー町のなんというお医者様でございますか、と、教えてくれた人に、聞きました。MM 病院といえば、その界隈で知らぬものがないほど、有名なものです、と、その人は、答えました。まあ、そんなにいいお医者様が、あったのでございますか。夫人は、なぜ早くそれを知らなかったろう。そうすれば、こんなに長い間、この病に苦しまなくってもよかったのにと、急に、見もしない、その医者を心の内で尊敬しました。その後、彼女はいろいろの人に、ティーティー町にある MM 病院の話をして、果たして、それは本当のことかと、確かめようとしました。稀には全くその名を知らぬ者もあったけれど、また中には、よくその病院の名を知っていて、その病気にかけては、二人と内名人だという話です、というものもあったので、彼女は、いよいよ進んで、その病院へ行く気になったのであります。彼女が、手術を受けることを覚悟したと知ったときに、彼女の身を案じた周囲の人たちは、それは、よく決心したと言って、喜んだのでした。そこから、ティーティー町までは、遠かったのであります。乗り物によっても、一日は費やされたのです。気丈夫なおばさんを付き添いに頼んで、彼女はティーティー町に行き、そして、病院の門をくぐったのでした。患者の控え室は、たくさんの人で、いっぱいでした。左右に座っている人々の様子を聞くと、いずれも彼女と同じ病気であるらしいので、今さら、その名医ということが感じられたのでありました。そのうちに看護婦が入って、彼女の傍らに来ました。あなたですか、院長さんに見てもらいたいと、おっしゃられたのは、と、看護婦は尋ねました。さようでございます、と、彼女は、答えました。お気の毒ですが、院長さんは、ただいま、ご旅行中なんですが、こう看護婦が言ったとき、若い婦人の顔色は、落胆と失望のために、変わりました。彼女は、どうしていいかわからなかったからです。しばらく黙って考えていました。大臣では、いけませんか、と、看護婦が、問いました。彼女は、あれほど、迷った末に、ようやく決心をしてきたのを、今さら大臣に見てもらうまでもないと、
幾分腹立たしくなりました。おばさん、私、また、来ることにしますわ、と言って、彼女は、立ち上がりました。せっかく、来ましたのに、と、おばさんも彼女の後ろに従うより仕方がなかったのでした。彼女は、門を出るときに、どうして、みんながあのように、大心で満足しているのだろう。院長さんには、めったに見てもらえないからかしらんとさえ思いました。そして、彼女は虚しく、家に戻ってしまったのです。その後再び、彼女が、出かけるはずもなかったから、病気はついに治らずにしまいました。ところが、その後になって聞くと、MM 病院では、院長よりも大臣の方が、はるかに手術が上手なので、院長には、時に子孫児はあるが、大臣に限って決して子孫児がないということでした。世の中のことって、みんなこうしたものね、と、さすがに、これを聞いたとき、夫人は、短足をつきました。いつか大臣より、院長が偉いと思った、自分の愚かしさを悟ったのでした。